やっほー。お元気ですか？やっと1週間終わった。お疲れ。こんばんは。泉ちゃん、ハートありがとう。こんばんは。シナモン、会いたかった、嬉しい。もう起きた、おはよう。こんばんは。テレビ出たい。こんばんは。やっほー。ゆなが頭からずっと離れない。ゆうちゃん、ハートありがとう。こんばんは。もう前髪めっちゃ伸びたやん。わかる？伸びたでしょ。のび太くん、遊びに来た。やっほー。そう、焼き係。まっちゅん、だるまさん、ありがとう。こんばんは。ゆうちゃん、チェロさん、ありがとう。まっちゅん、だるまさん、ありがとう。こんばんは。皆さん、金曜の夜いかがお過ごしですか？ミュージックステーション見てましたか？お久しぶり。こんばんは。焼肉食べたん、昨日。こんばんも、かわいい、ありがとう。こんばんは。ななめっちゃかわいい、うれしい。こんばんは。しみつちゃん、最高ありがとう。ゆなくん、9時って配信予定にあったから、今仕事から帰ってきて、お疲れ。そう、最近ちょっと公園とか寝るのが遅なってたから、ショールームとかも早い時間、いつも遅い時間になっちゃってたから、今日は早い時間にしようと思ってね。そう、ツイッターフォローしてねにしました。今日はこんばんは、よく見てくれてるね。ひろとくん、かわいい、ありがとう。配信した昨日朝、こっち寒い。こんばんは、ピッピ。そう、焼肉はいつも焼いちゃう派。自分が。お姉ちゃんがリツイートって見守る、ぼーっとしてる派みたいな書いてたね。昨日もぼーっとしてました、お姉ちゃんは。
あんまね、焼肉行っても肉あんま食べへんねんな。食べるけど、なんか気づいたらアラカルト食べてるって感じ。今日来てた？顔の写真の手の角度が好き。本当に。こんばんは。昨日もね、何スープだったっけ、なんか肉のスープ飲んで、もうそっからちょっと焼肉いいやってなっちゃった。こんばんは。そう、お姉ちゃん優しい。さっちゃん、こんばんは。近いさまでしか、おい、ありがとう。昨日ね、なんかポッキーの日ね、全然なんか味わわなかった。 めっちゃ食べた。わいわい。見て、もう前髪伸びてきたね。もうちょっとで切ろうかな。どう思う？伸ばしてみる？こんばんは。そう。そう、休みの日はちょっと勉強とか、これから休みの日あるかもしれないから、その時は勉強とか特技にできそうな趣味探しとか、あと写真撮りに行ったりしようと思います。ね、切りたてのね、パッチン感はあんまり好きじゃないのよ。今もうちょっとだけ目にかからないぐらいがいいよね。なんか絶妙なバランス。泉ちゃん、ハートありがとう。ゆなが撮るんじゃなくて撮ってもらう方。勉強もちょっと復習しないとやばい。もう後期半分ぐらいいってるから。そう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 、写真撮るって言ったらね、思い出したんですけど、なんかね、コスプレしようかなと思って。コスプレイヤーというか、アニメの何したらいいと思いますか、何してほしいですかっていう提案。泉ちゃん、バラさん、ありがとう。テストは。セーナーヴィーナス。ミエルコちゃんテスト。わかんない。クリームマミ、ちょっとスクショ撮っとこ。なんかね、一時期さ、ゆななん図鑑じゃないわ、ゆななんこって何だったっけ、なんかさ、ツイッターに載せててんけど、全然コスプレじゃないねんけど、なんだったっけ名前。
こんばんは。たどりの写真を。小人塚馬娘稲なんこんばんはピッピ、こんばんはピッピ。悪魔ポーズ。こんばんは。ねずこ。えなにそっくりなキャラクター。誰？ミニーちゃん。新しい。今なんか流行りのないかな、コスプレ。なんか遊びに来た、流行りちょっと前みたいな、最先端みたいな。遊びに来たよ、やっほー、こんばんはピッピ。何なのに会いたい、うれしい、会いたい、どうす。東京リベンジャーズ男装。東京リベンジャーズって男ですか。あられちゃん、イッシッシってあるの。ゆなちゃん、んちゃみたいな、んちゃって言うね、あられちゃん、んちゃ。シェアしようっと。相撲のコスプレ？相撲はね、ゆなさん大好き、嬉しい。なんか夢中人？プリンセス系ね。こんばんは。日暮らしの泣く頃っていうアニメ。もうねさ、悲しいね。えなくんこっち向いて、ん？呼んだ？ぬこたん。なんなん来て、おはよう、こんばんは。くまみこ、なっちさん、ハートありがとう。アニメおすすめのありますか。
旧同期とか巫女さんとか和装いなんなんね。今のままでアニメキャラ本当に？これはクッキーありがとう。ユニバの好きなアトラクション？フライングダイナソー？恐竜？恐竜しちゃう？みんなあの最先端でしたいから、あの誰よりもいち早く流行りに乗っかりたい。なっちゅんちゅんケイトありがとう。だからあの左の目の下にキラキラチターついてるよ。つけてるの、これつけてるんだよ、キラキラ。はしじさんクッキーありがとう。生地鳥ピュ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 。全体的にキラキラ。やった。今度アニメ化するスパイファミリーの、ああ、なんかいいね。グッドグッド。公開日に合わせて。クックックック。おはよう。こんばんは。こんばんは。こんばんは。ナンバの子はビジュアルやばいですね。ユナのことですか？ありがとうございます。ナッチさんクッキーありがとう。あ、本当だ、キラキラついてた。取れた。あんたバンカー。ひろとさんかわいい、ありがとう。ぽにょ、後ろに白い物体浮かんでる？浮かんでるんじゃなくて置いてるのです。みんなに会いに行こうと思う。本当に？そうなのよ、実家なのよ。こんばんは、こんばんは、ピピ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 。天使ね。あー、もうちょっと歌唱力の話はもう緊張するから控えてください。こんばんは、ピーピやるチェッケン。いや、歌唱力の収録は本当に緊張しました。なっちさんハートありがとう。もう声が上ずっちゃったんですけど、2回できたらよかったんですけどね。2回できるって知らなくて、ゆなくん
やり直ししなかったんですよ。したかった、知ってたなら。かわいい、ありがとう。ゆなくん一発だった。やり直しできるならしたかった。こんばんは。いや、なんかやり直ししてる子もいました。知らなかったの、ゆなくん。こんばんは。一回だと思ってたから緊張した、もっと書いてほしかった。コロバン、チェロシありがとう。緊張した。次のシングルの時にはニュンナンが手番組出るということ願ってます。嬉しい、ありがとう。こんばんは。ニュンナンの歌ってる声大好き、嬉しいけど、ほんとまあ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 、まあ、けど来年も頑張ります。来年のために今から頑張ろうと思います。うん、そう、練習ではね全くね声裏返らなかったのに本番裏返っちゃったんだけど、まあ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 楽しみにしててくださいこんばんは。デビアン、お星様ありがとう。いや本当にもうその悔しさをバネにね、まあこんばんは。そう、次にね、まあだって目指すところはさ決勝までに行くことじゃなくてさ、その歌唱力メンバーに選ばれることですから、選抜、歌唱力選抜に入ることですからね。来年ワンワンワン、24日のウェルビアで公演中止になって聞きました。残念すぎる、悲しい。ゆなくんも知りました、さっき。ごめんなさい、楽しみにしてくれてたこと。びっくらぽん。なんで今日も忘れない、聞く、それ。ゆなくんの腕が短いから伸びるの、これ。こんばんは。ゆなのの前向きさ好き、嬉しい。こんばんは。なんかけどゆながこんな前向きになれるのはこうやってほんとファンの皆さんがこうやって何でも力をつけてくれるから、背中をしてくれる。確かに短いは余計だぞ。こんばんは。こんばんは。
思い返してみればさ、あのバレエ習ってた頃から腕短いって言われてたわって思い出した。こんばんは。バレエの先生に言われてたわ。そういえば、ゆなちゃんは腕が短いからもう少し縦に伸ばしましょうって言われてたわ。こんばんは。その時はハニャって感じだったけど、そんなこと感じさせない大きな男子が素敵で嬉しいけどね。腕が短いのはメリットもあるよ。回るときに重心がぶれにくいこと多分ある。公園とショールームのギャップがとても好き。本当に鉄棒にぶら下がる。こんばんは。こんばんは。今来た。こんばんは。はい、コスプレ募集中です。今年マジで知らんかったけど、ユナがいてから乗り越えると嬉しい。もうユナくんもそっくりそのまま返すよ。本当に今年も試練もいっぱいたくさんあったけど、ピオラーさんのおかげで幸せな毎日過ごせました。本当に泉ちゃん可愛い、ありがとう。こんばんは。主権さん、ゆなのはダンスだけじゃなくて表情も最高。嬉しい。ゆな久しぶり。久しぶり。おー、ジャガーリュナの、フレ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 、サッカー部のマネージャー。そういう系なんかアニメ系にしない？今日 TikTok を載せるか迷ってるんですけど、あげてほしい方いますか？今回のテーマはワニ VS ユナなんです。今仕事から帰って、お帰りなさい。歌うまが待ってね。ありがとうございます。ポカリ。はい、こんばんは。にわに、こんばんは。まあ楽しみにしててください。クククククク。ククククククク。とこは
22時3分に投稿します。ピッタシに1個目狙ってください。ゆなくん髪は何センチ？30センチ？え、わかんない、適当。はい、夢中人、ゆなに夢中？あのゆなの自己紹介のさ、みんなの夢の中にもって言ってるじゃない。だからゆな夢中人なの。夢中人って多分ゆなのこと。めっちゃ指針だよ、指針。そう、最初さ、なんかさ、宇宙人かと思ってさ、え？ UFO かなって思ったんですけど、全然違う系の曲だったので、私ピンクレティさん世代です。ひでくんハートありがとうございます。なっちさんクッキーありがとうございます。私もピンクレディさん大好き。私ピンクのサンスポー、シュンハッピーくん、チェロシありがとう。ゆなでキスミー、そっとキスミー。夢多くない？かまをためる？カメハメハオ？わやむにゃむにゃむにゃ。してます。貯めてた？こんばんは。歯医者さんは好きです。ピューロニテーション持ってるでしょ。ひななんのソロ公演で見たい。嬉しい。ソロ公演したい。ひななんこんばんは。こんばんは。うちの高校の制服映画になるくらい可愛い。そうなの？みなみさんクッキーありがとう。こんばんは。したいですね、カンマリライブ。こんばんは。いや、こんばんは。
純喫茶終わってないです。マイラ兄と一緒に書こう。久しぶりにカラオケ配信したいな。あ、けど歌唱力終わるまで待ってた方がいいか。シュンハッピーくん、クマ風船ありがとう。こんばんみん。なんかさ、ここ噛んで痛いの。シュンハッピーくん、クマポップコーンありがとう。うん、次回作はね、あのコンサート前に撮ったやつなので、ギター下手っぴですけど、ご了承ください。部屋の壁を夜中の時にして喜びます。ぜひ撮って写真に送ってください。このシナモンがユナになってください。眠くないです。アンキュー電車マジで表情してた、嬉しい。ナッチさん、ギターありがとう。シュキンさん、なんの嘘？これでソロ曲何歌いたい？ワルナン歌いたいです。君が触らせてよ。ユナのアイドルでしょ。弾き語り配信クココココ、優しくすれよりき、こんばんは。ナースコスプレ？なるほどなるほど。うん、痛い、怖ない。痛い。けど最近野菜不足だったからかな。なんかアニメのキャラでないですかね。ギター配信楽しみにしててください。さっき柿食べました。柿を食べた柿やっほー。ラムちゃん、カードチャップキャプターさくらちゃん、ちょっと皆さん送ってくれるのスクショ撮っとく。こんばんは。にしししカキ、左の方です。フルーツのカキです。サルカニガスのカキ。ドラムカキ好きなの。
YouTube に見るドル、来て入れますように。柿美味しい。シュンハッピーくん、柿ありがとう。和歌山？鬼滅やりたいな。カードキャプター、ちょっと調べてみよう。カードキャプター煉獄さん、シャーピーくん、クッキーありがとう。ナッチさん、バラさんありがとう。あれれれれ、こんばんは、はじさん、ハートありがとう。ジブリの何？こんばんは。シータ、うん、絶対にしてくれ。なんで？ちょっとスクショ撮っとく。魔女の宅急便、こんばんは。プリキュア？チュンリー？そう、みんなのあの意見を聞いてるから、コメント取ってるのスクショして。これスクショの音バレちゃうの？恥ずかしい。なにこれ、反対になった。ちゃんと横向いときなさい。キュア？キュアレマ。グリングリン。ツインテールをぐるぐる巻きにして、キュアレマ。こんばんは。幼稚園児。こんばんは。コナンくん、いいね。そう、キュアレモンじゃない、キュアレモネード。
シラムね、ごめんね、素直じゃなくて。こんばんは。ちびうさ、ひでこかわいい、ありがとう。パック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 、にひひ。りょうさんありです。シエラマンはガチでなんで、ちょっとキャラ考えて。メイドさんは一回だけしました。おお、いいね、そういうのいいね。最新作が放送されるのいいね。流行りに乗っかる感じ、よきよき。いつもあの最先端遅れるから。じゃあカキカキし始めます。マミーさん、オズマくん、ケロスありがとう。ヒロトくん、クマ、ナイチさんもクマありがとう。このシナモンくん、ユナくんの眠そうな顔とめちゃ似てる。シナモンくんに失礼だと。はい、こんばんは。オリックスさん優勝おめでとうございます。なんなん、こんばんこんばんは。テニスウェア、テニスウェアはちょっとあのアニメで旬なの。メールメールしてください。
優しい、いっぱいメールつって知ってほしいコスプレモアメンで送ってください。できました。あいたクッキーありがとう、いがしくんハートありがとう。けんさんこんにちは。はい、じゃあランキングもね、13位、ユナテスくん、わーユナテスくんありがとう。12位はマッチュン、ありがとうマッチュン。12月か楽しむ。11時ちゃうわ、11位、みずのちゃんありがとう。今日もまた返事待ってるね。次はなっちさん、ありがとうなっちさん、嬉しい。くまたんありがとう。今日はまみさん、まみさん今日もありがとうございました。嬉しい、また来てくれてありがとう。8は大島くんは夫婦揃って仲良し、ありがとうございます。7位がなっつんつんだ、ありがとうなっつんつん。劇場でぴょんぴょん跳ねるゆなくんが見たいで嬉しい、ありがとう。6位がいずみちゃん、ありがとういずみちゃん、今日も返信待ってるね、ありがとう、真剣に考えてくれて。5位はよしみつちゃん、コメントもたくさんありがとうね、よしみつちゃん。4位がコロコロマン、ありがとうコロマン、あのツイッターのコメもありがとうございました。今日は行けなくてすいませんでした、明日行きます、大丈夫だよ東くん、ハートありがとう、ありがとうサンド、ありがとうございます。サインがゆうちゃん、ゆうちゃんありがとう。ゆなが頭から離れない、ゆなしか見えなくなってきた、どうしたらいい？どうもこうも、もうそれは好きならしゃあないよね。うん、ありがとうゆうちゃん。2位はひでくん。わ、ひでくん今1位だ。ごめんね、今日はバターかけなくて。
またひでくんが1の時来るからね。ちょっと覚えとくわ、ゆなくんの記憶に。ありがとうひでくん。そしてはゆるちはしゅんはっぴくん、ありがとう。久々うれぴょうでした。ありがとう、シュンハッピーくん。ツイッターのあのネームも嬉しいな、大好きって書いてくれて、ありがとう、シュンハッピーくん。取れたかな？取れましたか？東くんハートありがとうでした。アッシャークッキーハートありがとう。ペンバブさんの一言、今日はもうゆなくんとおねんねしたいと思います。あ、その前にあれだ、ペンバブさん宣伝しといてください。そうです、あの10時3分にゆなくんのTikTok が投稿されます。あの TikTok のお題はワニ vs ユナなんです。ちなみにあのユナのお姉ちゃん vs ワニもあって、もうめっちゃそれも面白くて、それこそ動画に載せたいんですけど、あの自分の載せますので楽しみにしてください。ユナは面白いっていうか、なんかほんって感じだと思うんですけど。じゃあね、バイバイ、おやすみフィー。最後にまたね、バイバイ。最後まで見てくれてありがとうございました。おやすみ、バイバイ。10時3分ね、おやすみ。切っちゃうよ、切っちゃうよ。バイバイポチ、バイバイポチ。